使いやすいかなといった感じの印象です。最後噛んだ。はい、皆さんこんにちは。車の大自然カカカシロピーです。今回はこちらおはじきのコート G、 あと優しい下地、この2つをね使っていこうかなと思っています。で、おはじきといったらちょっと前にガラス用の下地処理剤と撥水剤の動画を撮りました。でも公開してあるので、まだ見てない方はねぜひ見てもらいたいんですが、いろんなね洗車用品を結構出しております。最近もね新しいのが出ててすごい気になってはいるんですが、今回ねちょっと前に購入したボディの下地処理剤かな、この優しい下地っていうやつと簡易コーティング剤コート G という商品をね実際に使ってどんな感じなのか見ていきたいなと思います。そしたら早速外へレッツゴー。はい、そしたらこの車で試していこうと思います。この車はこの間ソフト99のアラウネンバチバチアップウォッシュ&コートを施工した車です。施工してもう1週間ぐらい経ってるのかな。まずは水はじきを見ながらこれをおはじきの優しい下地で落としていこうと思います。こんな感じですね。結構撥水してますね。砂ぼこりとかも乗っているので一回洗います。ちょっとこの間よりかは水はじきは弱くなったかな。けど撥水はしているので半分だけ落としてみようかなと思います。はい、そしたら準備ができました。右側ですね、養生してあります。運転席側だけ磨いていこうかなといった感じです。で、使用するのがこちらおはじきの優しい下地。おはじきって名前俺結構好きなんだよね。このロゴもおはじきのロゴだよね。これもね可愛いなってずっと思ってます。そしたら実際に使っていくんですが、この優しい下地は1パネル一気にやるものではなく部分的にやっていった方がいいみたいなので部分的にやっていきます。大体の商品そうですよね。成分的なところで言うとケイ素化合物、研磨剤、炭化水素系溶剤ですね。研磨剤が入っているみたいです。で、まずはボディについた砂やホコリ等を水シャンプーなどを利用して洗い流し水滴を拭き上げてください。で、その次、使用前に本品をよく振ってください。付属のマイクロファイバーに適量つけ、ムラなく円を描くように優しくこすりながら塗り伸ばしてください。汚れがひどい場合は本品を多めにつけると効果的です。で、表面が完全に乾く前に綺麗なマイクロファイバーで拭き上げてください。最後におはじきコート G を施工するのがおすすめですと。コート G も持ってますからおはじきいいところはクロスちゃんと2枚つけてくれてます。なので塗り込み用と拭き上げ用という形でね使っていけるといった感じです。やっていきましょうか。適量がどれぐらいかわからんのですけど一旦いっちゃいますね。結構シャバい&ちょっと分離してる、こんな感じです。すぐ染み込んでいくぐらいシャバかったですね。ちょっと分離してるのかポツポツねコンパウンドなのかな。とりあえずこんな感じです。部分的にいきますか。円を描くように。コーティング剤が落ちてってるのがわかるな。落ちてる気がする。円を描くように塗り広げて半乾きの状態で拭き上げる。あ、結構早い。拭き上げは楽でしたけどタオル施工ちょっとやりにくいかも。アプリケーター何か持ってる人いたらアプリケーター使うと使いやすいかも。結構使いやすいぞ。結構綺麗になった。拭き上げが楽っていうのはいいね。タオルもこう四つ折りぐらい、四つ折りじゃないな、何個折りだこれ。もうこれぐらいのサイズ感にしてアプリケーターっぽく使ってった方がいいね。手で挟む感じね。爪は当たんないようにちょっと手前を浮かせながらここの面で塗り込んでいく。ある程度厚みもあるので比較的優しいと思う。
使いやすい。しかも洗車傷もかなり軽減されてるね。傷埋め効果もあるって書いてあったんだよね。今だいたい手前半分側をやったんですよ。この辺は結構洗車傷が軽減されてて、奥の方は結構洗車傷が目立ってるんですよ。でこの辺までやったなっていうのがなんとなくわかるぐらい違いは出てますね。半乾きの状態、これを乾燥させずにすぐ拭いてあげる。これでもちょっと遅いかなぐらいですね。もうちょっと早くてもいいと思います。使用感でいうとスピリットクリーナーとかに近いかな。けどスピリットクリーナーの方がもっとシリコーン感があって、もうちょっと傷埋め効果あんのかな。どうなんだろう。もうちょっと油っぽい感じはありますよね。こっちの方がスピリットクリーナーよりかはパリッとした感じはありますね。けど傷埋め効果があるので、レジン系が入ってんだっけな。後でちゃんと確認しよう。で実際に埋まってる感じはありますね。だいたいね25センチ角ぐらいのスパンでやってった方がやりやすいかも。25センチから30センチぐらい、こんな感じです。結構簡単に誰でも使えるんじゃないかな。今のところは施工感はとてもいいですね。今拭き上げたタオルちょっと白っぽくなってます。粉なのかな、拭き上げの時の。結構ねやっぱシャバいですよ。もうタオルを広げてみても結構浸透してるので、範囲的にはこれぐらいを塗り込んでいくのがいいのかな。拭き上げ考えてもこれぐらいの方が使いやすいと思います。タオルは常に手に持つか脇に挟むかですね。こういう感じ、拭き上げ用クロスを脇に挟んで、僕はポケットにもう優しい下地を入れちゃってるんですが、塗り伸ばしてですぐに拭く。じゃないとちょっとね乾燥した時にやっぱ拭き上げが重くなる。半乾きぐらいの方が拭き上げやすいので、今日ぐらい太陽が出てたりするとどっかに置いといてタオルを取りに行くっていうだけでも、それだけでも乾いちゃったりするので、脇に挟んでおくと使いやすいかなといった感じの印象です。最後噛んだ。はい、そしたら施工が終わったので水をかけてみようと思います。ちなみにね、施工後の肌触りはすごいツルツルです。ギュッギュッっていう感じではない。そしたらいきます。お、弾かなくなってるね。特殊シリコンレジンが入ってるみたいです。だからちょっとばかし水引きが早い感じがあるなといった感じですね。そしたら一回洗ってみます。これでシリコンレジン落ちるのかどうか。落ちてそう。速度がかなりゆっくりになりましたね。けど水は引いていくような感じだけど、張り付く感じあるかなと。もう一回。ゆっくりゆっくり引いていくような感じですね。ずっととどまる感じではないので、綺麗な下地になってるんじゃないのかなとは思っております。ポツポツ水垢があるような感じはしないですね。水滴残りはほぼなく、ゆっくりゆっくり引いてってるような感じですね。この辺触ってみますね。さっきに比べてギュッギュッっていう感じがありますね。この音傷つくからやりたくないんだけど、やっぱさっきはシリコンレジンが乗ってて肌触りがつるっとした感じだったのかなと思います。いいじゃないですか。そしたらコート G 施工していこうかな。コート G 施工する前に水垢見ておきます。これね、この辺が落ちるのかどうか試してみます。僕の予想だと落ちると思います。理由としてはね、研磨剤入ってるので物理的にね落とせると思っております。で商品ページには軽微な水垢なら落とせますよみたいな記載だったかな。だから結構優しめのパウダーって書いてあったので、優しめのやつを使っているということだと思います。ちなみに納色車、こういう黒い車とかはテストをしてから使用してくださいと書いてありました。僕はもうテストせずに行っちゃいましたが、実際使う方はねそこら辺ちょっと注意しながら使ってもらいたいなと。ここら辺の見えなくなりましたけど、やっぱり軽微な水垢ですね。というのもここら辺の結構しっかり入ったような水垢、わかるかな。これね、これはやはり落ちなかったですね。実はね、さっきカメラには映ってなかったんですが、僕の目ではその水垢も確認できてて、どうなんだろうってちょっと思ってたんですが、説明書通りですね、優しいということで、これはねもうゴリゴリやればおそらく落ちると思うんですが、そうすると濃色車とかだと傷が入りやすくなったりするので、あまりねおすすめできないかな。優しく何回かに分けて施工してあげた方がいいとは思います。まだいるけどさらに薄くなったね。繰り返しやれば落ちそうだけど、
結局反対側も下地やりましょうかね。さっき一気にやれよっていう感じですよね。本当はね何か違うことやろうかなと思ったんですが、コート G の方がドライとウェット両方の施工ができるみたいなので両方やりたいなということで、こっちも優しい下地で下地作りをしていきます。シリコーンなのか黒っぽくなりますね。この辺がちょっとね、やったところとやってないところの差が出ております。吹き上げはあんま早いと吹き上げづらいかも。ちょっと待って、こう表面が白っぽくなってきたタイミング、これぐらいで拭いてあげた方が結構ワックスっぽく吹き上げられるかな。逆にちょっと早めてやってみますか。しっかり円を描くようにこう落としてあげる。で今まだウエットです。あえてこのウエットの状態でやると、今日これでも吹き上がるかな。ムラにはなんないですね。ちょっとタオルが重たい感じがあるので、これはもう好みかもしんない。最後乾いた段階でやると逆にちょっと拭き取りやすいけどカサカサっていう粉っぽさは若干あるので、早めだとちょっと重いけどちゃんと吹き上がるわ。こういう感じですね。あ、やっぱツルツルになった。違うわ。こっちはちょっとキュッキュ、こっちはツルツルって感じ。そしたらちょっと洗ってきますかね。こっちはシリコーンがまだ残ってるからか弾きがちょっといいですね。でこれを洗ってあげますよと。そうすると1回のシャンプー洗車で簡単にシリコーンが落とせるのがこれでなんとなくわかると思います。1回水拭きします。何か成分残ってるかなっていう今確認です。残ってなさそうな気がする。でもう1回水かけてみます。これで水の動きがちょっと変われば何かしらちょっと乗ってたのかなと。変わりましたね。さっきより水引きが早くなりましたね、圧倒的に。ということはやっぱりなんか若干は乗ってたのかな。まだシリコーンなのか何なのか分かんない。俺には分かんない。ここら辺がねほんと目に見えて分かるものじゃないので、また判断が難しいんですよね。いつもゴリゴリのアルカリっていう感じではなかったんだよな、過去の経験上。ウルトラハードみたいな感じではなくて、けどちょっと遅いなっていう感じはしてたんですよ、水引きがね。やっぱりなんかいたんかな、やってみないことにはわからないということで、一旦これがすっぴん状態だろうと仮定してコート G を施工していきましょうか。はい、そしたら準備ができました。で左側は養生してあります。ウェットとドライ、この2パターンで施工していこうと思います。先ほど優しい下地を使って下地処理は終わっていて、何か乗ってるなみたいな話を最後の方したんですが、考えられることとしてはシャンプーかな、カーシャンプーがまだちょっと残っていたみたいな、そこら辺がね現状よく分かっておりません。おはじきいいところはね、こういう商品に対する特徴とか、こういう商品もありますよっていうちっちゃい冊子みたいなのをね商品に入れてくれてるんですよ。これね非常にありがたい。あとながら洗車もやってるね、すごい分かりやすいなと思ってます。コート G の方は取扱説明書もあったりして、優しい下地の方もあったのかな、僕ちょっと見当たんなくて、もしかしたらなくしちゃったかも。で優しい下地、さっき使ったやつの特徴は特殊シリコンレジンと超微粒子パウダーを配合することによって古いコーティングの除去できましたね。であと傷消し、傷埋め、コンパウンドで傷を滑らかにして埋めるみたいな作業、あとはコーティングの下地作りが同時に施工できますということで、従来品をゼロから改良し拭き取り性を格段にアップしました。従来品使ったことないんですが、確かに拭き取り性能は悪くなかったです。一旦コート G 施工していきます。でまずはウエットなので濡らします。この状態で使っていきます。これがコート G ですね。 100ml、 これ3000円ぐらいするのかな。ちょっとね高い感じはするなとは思っております。使い方としては、水で濡らし固く絞った綺麗なマイクロファイバークロスにコート G を数回プッシュし、洗車後の濡れたボディに塗り広げながら拭き上げてください。その後に乾いたマイクロファイバークロスで仕上げ拭きをしてくださいということですね。ここによく振ってから4回ぐらいスプレーしました。拭き上げながら塗り広げるイメージかな。タオル濡れるのでもう一回よく絞ってもう一回ぐらい塗り広げますかね。で今追いプッシュ一応して、
ちょっとだけムラになってます。これを乾いたクロスで仕上げ拭き。過去にいろんな商品ドライとウェット両方施工してきましたが、基本的にはドライの方が効果は高いですね。続いて反対側ですね。ここ真ん中25センチぐらいは未施工として残しておきます。こんな感じでいきますか。でドライ施工は洗車上級者向けみたいです。洗車後の水滴を軽く拭き上げた後、水で濡らし固く絞った綺麗なマイクロファイバークロスにコート G を数回プッシュしボディに塗り広げてください。その後施工ムラのないよう乾いたマイクロファイバークロスで優しく仕上げ拭きをしてください。スプレーの回数が多いとムラになります。少量でもよく伸びます。だけどどれぐらいが少量かもあんまよく分かってないんですよね。とりあえずいきましょう。123 4、これ少量じゃない可能性ありますけど。結構なんかシリコン感がある感じですね。塗り伸ばしたムラみたいなのがあるので、これをすかさず拭き取ると。クロス乾いた状態で使用しないので塗り広げやすいです。拭き上げも軽いですね。軽いっていうか塗り伸ばして均等にしていくっていうのかな。拭きながらかき取って均等にしていく。表現的にはどっちなのかあれですけど、そんな感じのイメージですね。どんどん綺麗になってきますね。先ほどのムラはなくなりました。マスキングのところがねムラになりやすいっていうか、ここに詰まるんだよね、コーティング剤が。ここで施工終了といった感じですね。マスキングテープを剥がしてみようと思います。今曇ってるのでツヤは見えづらいかもしんない。だけど出てるな。左の方が黒っぽいです。両方とも同じぐらい出てます。っていうのもこれさっき言ったみたいにここ詰まるんですよ。だから濃く見えてるだけであって、パッと見右の方がはっきり出てそうじゃないですか。でもこれこう拭いてあげると、これ右左比較した時にどうですか。あんま差なさそうですよね。けど両方ともしっかりツヤは出てますね。ちょっと触ってみますね。ツルツル系ですね。ちょっとシリコンっぽい油分っぽい感じの手触りかな。今これウエットですね。で続いて真ん中未施工。全然違う、ドライ違いますね。けどどっちの方がって言われると分かんないかな。そしたら1日放置して明日水はじきの方を見てみようと思います。はい、そしたら1日経過したので水をかけていこうと思います。右側が湿式、左側が乾式です。いきます。結構撥水してるね。うわむずっ。どっちの方が撥水してるかっていう比較をしていくとちょっと甲乙つけがたいね。真ん中は未施工です。両方とも結構撥水してるんだよな。まとまろうとしないですね。なのでかなり撥水は強い感じですね。意外っていうのも説明書見た時そんな撥水しなさそうだなっていう感じの印象だったんですよ。思ったより弾いてる。こちら乾式ですね。上から雨っぽく。こんな感じです。近くから水をかけてもほとんどまとまろうとしないのでかなり撥水しているといった感じですね。続いて湿式施工の方ですね。
湿式の方が基本的には水はじきは弱くなる傾向にあるんですが、湿式でも結構しっかり撥水してますね。下地をやったからかこう水はじきいいねこれで。今回使ってるのコート G なんですが、コート D の方が水はじきがいいみたいなのをね聞いていたんですよ。だから余計に G の方がそんなあえてね強撥水にしてないんじゃないのかなと思ってたんですが、結構いいよ。予想外。ちなみにツヤはね、あれここかな、ここ合ってる？多分ここ違うかな、そんな気がするけど違うっぽいな。いやわかんない、これかな。右側はほんとわかんない、これじゃない気もするけど、これでずれてたらあんまよく分かってないということですね。いきます。ほぼ一緒だね。あ、なんとなく合ってそういうことは、まあなんとなくわかるっていうレベルかな。ギリギリ正解って感じ。そしたら滑りですね、手触り見てみようと思います。この辺がだいたい未施工。わからないね。マスキングテープ使ってみます。この時点でもう湿式の方滑んないもんね。このまま横に行きます。滑りませんと。全然違いますね。はい、といった感じで動画の方以上になります。で、今回はこちら、おはじきの優しい下地とコート G という下地処理剤とコーティング剤ですね。この2つを使ってみました。使ってみた感想としては、とても使いやすかったです。過去に Twitter でおはじき商品についてね、情報をね、教えてくださいと。おすすめの商品があれば教えてくださいみたいなツイートしたことがあって、その時にもコート G の方ですね、コーティング剤、これかなり人気で、みんなコート G、コート G って言ってて、使いやすいですって言ってたんですよね。実際に使ってみた感想としては、使いやすい。優しい下地も使いやすい。失敗しにくいっていうのかな。この優しい下地に関して言えば、改良が1回入っていて、従来品はムラになりやすかったらしいんですよ。けど、改良されてムラになりにくいと。実際使っててもムラにならなかったし、すごい使いやすいなと思いました。コート G はね、商品説明の紙があるんですよ。ここに水はじきみたいなのが絵で写っていたんですが、施工後の絵がちょっと弾き悪そうだなと思ったんですが、実際に使ってみたらそんなこともなく、ドライでもウェットでもどちらでもね、水はじきは良かったかなといった感じです。で、まあ滑りに関して言えば、やっぱ一回水かけちゃったりするとツヤもかな、やっぱ落ち着いちゃうっていうのはあるんですが、それでも結構弾いていたので良かったかなといった感じです。で、あとはね、金額かな、ちょっと高いかな。コート G の方が 100ml で約3000円。優しい下地、これが 150ml で約3000円。タオルが付属されていることを考えれば、そんな高いってわけではないんですが、ちょっとね、お値段張るかなといった感じの印象です。あとはまあ耐久性かな。一応ね、僕の釣り仲間でもある素人戦車翔くんからこっちね、コート D、コートディープっていうのか、これをお借りしたので、次回はこれを使ってみようかなとは思っております。だからまあ耐久性の比較とかはね、コート D と一緒にやっていきたいなといった感じです。金額の話、ちょっと高いっていう話をしたんですが、安ければいいっていうもんじゃないっていうか、高いと思っても次の開発頑張ってもらいたいな、この商品いいな、また新しい何か見たいなっていう自分が応援したいメーカーさんだったら、ちょっと高くてもね、そこは気にせず、お金が払えるんだったらね、払ってあげた方がいいのかなといった感じです。っていうのも、コーティング剤ですごい高いやつもあったりするんですよ。でもまあ価格以上の性能差っていうのが感じられなかったりする時もあるんですよね。やっぱりメーカーさんの開発費用ではないですが、応援料みたいなところもあるし、あとそれ使っててかっこいいっていうのもあるし、まあそこら辺含めて商品選びをしていくとまた楽しくなるのかなといった感じです。はい、とりあえずまあ今回はこんな感じで動画の方以上になります。この動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週。